僕、プーさんだよ。メール届いてるよ。早く読まないと僕の鼻くそほじった手を八分の高いで、うるるるる。これを知ってる方は、僕と同世代。はい、どうも。新宿二丁目最強のバルク、ハムスルンです。はい、どうも皆さん。こんばんは。さて問題です。僕の今の体重は何キロでしょう？はい、ブブー、時間切れ。正解はですね、97キロでございます。ということで、先週と比べてね、まあ、学習落ちたんですけど、っていうのも、米安の指示でですね、塩分の摂取も制限しようということで、計量スプーン4分の1、これを一つの食事でこれだけ塩かけてって言われたんですよね。そしたら2キロ落ちちゃいました。はい。でもね、全然トレーニングしてて、重量上がんないし、パンプしないんですよ。で、それをちょっと相談したら、まあ、この時期にパンプしないのは問題だから、ちょっと塩の量を増やして、見ようっていうことで、まあなんやかんやこの食事からなんですけど、これ一杯。ごめん、頭回んない。ダメだ、もう塩取ってねえんだよ俺。塩取ってなくてさ、うん、だけどちょっと塩の摂取量ちょっと少なすぎた、ごめんっていうことで、今から食べる食事から塩を増やすことができます。ちょっと全然頭回ってないんだけど、ごめんね。うん、今日の飯はこちら。さて問題です。今日のご飯は何でしょう？チークタク、チーク、タク。さあ、わかるかな？はい、ブブー。時間切れ。正解はこちら。じゃん。今日の晩飯はペンギンだぜ。おーいやー。はい、ということで、ちょっと塩分をね、節制しすぎて、ちょっと疲れてるみたいです。ピングーは食べないから。ということで、今日のご飯、晩飯はこちらですね。じゃじゃーん。白米 200g で、まあ、ここら辺はちょっとまあ適当に食います。おしんことキムチなんですけど、取りすぎないレベルで取ります。でご飯とか肉にかける塩はこっからこんだけ取ります。うん、さっき説明したこのスプーン、これ一杯、すり切り一杯を振りかけて食べます。一昨日かなからちょっと食事のメニューがガラッと変わりまして、まあ、今までは4000キロカロリーの食事これ取ってたんですけど、詳しく見たい方はまあ画面止めてみてください。一昨日からこのメニューになりました。月曜日から日曜日まで、まあ低炭水化物、中炭水化物、高炭水化物というサイクルを組んでですね、まあ、今日月曜日なんでハイカーボデーです。で有酸素も追加されたんですけど、まあ、今日はなしですね。詳しく見たい方は、まあ、画面止めてみてください。まあ、今日の飯はこんな感じで、ちょっと7食目のプロテイン飲む時間ないんですけど、まあ、今 YouTube 動画撮ってるんで、まあ、こんな感じですね。中炭水化物で低炭水化物のメニューはこんな感じです。まあ、気になる方はね、まあ、画面止めんのもいいんだけど、僕今、ベイヤンっていうね、人から教わってるんですけど、彼の指導がマジすごいから、ぜひ、ベイヤンのね、インスタグラム検索して、DM 送ってみてください。気になる方はね。一週間の大半はこの低炭水化物ですね。サーモンが食べれなくなって、タラが追加されました。でプロテイン。ね、はい、こんな感じです。はい、ということで食事の準備が整いました。本当に今辛いんですよ。炭水化物今日たくさん食べてるんですけど、あ、これですか。これはちょっとね、食べるのはこれだけなんですけど、ちょっと飾ってみました。なんか寂しいじゃないですか。せっかくの飯動画、もうちょっとね、彩りを加えて、食べたいなということで、ちょっとね、飾ってみました。どうでしょうか。で、もう頭回らないんですよ。炭水化物今日たくさん食べてる日なんですけど、もう塩のね、摂取量がなぜ少ないもんで、なんかもう常時熱っぽいし、頭回んないし、ろれつ回んないし、滑舌悪くなるし、トレーニング力出なければパンプもしないし、もういいことがないんですよね。もう塩はね、ほんと削っちゃダメ。もう人間の生命活動をね、維持するのに塩って大事だから、うん、やっぱね、塩分はほんと絶対最後まで抜いちゃダメ。ごめん、もう疲れたんで、そろそろご飯食べます。じゃあいただきます。あー、おいしそう。ちょっとね、おしんこなんぞ食っちゃおうかな。おしんこ食べていいんだよ、やばくないですか。おしんこね、ほん本当にやばいよね。塩分めちゃくちゃ入ってて、これご飯進みますよ。これを食べれるなんてほんと贅沢だと思う。これ、ほんと見て、ほんと。ああ。ああ。塩分が染み渡る。ああ。ああ。もう完全に冷えちゃったけど。あ、うん、めえ、おしんこうま、うん、うまい。今度キムチ食べよう。キムチ、
キムチ食っていいんだよ。やばくないですか？見てる人らにとってはただのキムチかもしんないけど、本当にありがたいよ。キムチ食えるって。わかる？この言葉の意味、重みが。わかんねえだろうな。ああ、やばい。ああ、うめえ。塩分を取れてちょっと思考が回復しました。まあちょっとね、ここで小話、いつもの小話でもしようかと思うんですけど、今夜の3時前です。本当ならもっと早くご飯食べられたはずなんですけど、まあなんでこんな時間にご飯食ってるかというと、ジム終わってからまあ帰ってきたわけなんですけど、ツイッター見てたらなんか遊戯王のカードがすごい今高値で売れてるっていうのを見たんですね。まあそういうのをまあ YouTube に上げてる方がいて、なんか動画見てみると、なんか俺持ってるぞっていうようなねカードたくさんあったんですよ。でそれでね、もしこれが本物だったら百何十万何百万というようなことが書いてあって、これはちょっともう動画撮るよりも優先順位高くなっちゃって探しまくってたんですよね。30分以上探してました。そしてまあ見つけたんですけど、これ本当に価値あるものなのみたいな、ちょっとツイッターで言ってたらレプリカって書いてあるんですよね、左下に。数字とかじゃなくて、あと公式の大会でしか配られてないカードだということで、僕はどうやって手に入れたか入手したかちょっと忘れちゃったんですけど、それは偽物じゃないかと、全然価値ねえよということで、まあ俺の1時間返せよという感じで。誰が笑んだよこの話。はい、ということで次牛肉をですね、焼いていきます。 150g 欲しいんですけど、あるかわからない、今日ね買うの忘れました。とりあえずあるものを全部ぶちまけます。はい、 150g ない、終わった、わろた、草。はーい、はい、ということで牛肉焼けました。まあ塩をね、まあ、かけるんだけど、2分の1計量スプーン1杯っていうことで、これにそんなにかけなくてもいいんだけど、こういう風ですね、こういう風に塩すくって、まあ、指ですり切ると見えないと思うけど、指ですり切って、まあ、これをかけると。なんか他に野菜とかも食いたいね。ちょっとこれちょっとだけかけて、あと野菜食います、後で。はい、動画撮んねんけど。まあ、ちょっとこうやってパラパラっとかけて、明日からのね、トレーニング図、本当にパンプしてほしいですね。こんな感じで、塩は取っときます。では、いただきます。普通に食っちゃった。まあ、薄いわ、味。でも物は食えるってことはね、本当にありがたいから感謝して食うけど。はぁ、今日のご飯も美味しかったな。プルルプルル。お？はい、どうしたの？こんな夜遅くに。ごめん、わかんない問題があってさ、1992年って何があった年だっけ？いい国作ろう鎌倉幕府だろ？そんなんじゃ受験に間に合わないぞ。プルルプルル。はい。今度は何？ごめん、794年って何があった年だっけ？泣くよ、ウグイス平安京だろ？そんなこともわからないのか？うん、僕は知らないことばっかり。君のこともね。ふふ？君のことも？プルルプルル。なんだよ、まだわからないことがあるのか？そうじゃなくって、自分の気持ちがはっきりわかったの。自分の気持ちって、そんなことより電話代の無駄だよ。次から質問はメールにして。ふふ？勉強のことはわかっても、携帯と女心は全然わかってないのね。え？ウィルコムの誰とでも定額なら、誰にかけても通話料が無料なの。じゃあ、最後に僕から問題。1151年は何があった年でしょうか？え？ 1151年？ 1151。いい恋。はっ！いい恋しよう。あなたと二人で。Yes! Fall in love! はい、ということでごちそうさまでした。初戦まであと2ヶ月と3週間って感じですかね。なんであと80日くらいか。今97ぐらいなんで、あと7キロぐらいは落とさなきゃいけないのかな。まあ2ヶ月と3週間あったらどうなんだろう。いけるのかな？ちょっとわかんないけど、毎日をね、本当にやりきって過ごしていきたいと思います。まあ100年に一度仕上がるかどうかの男ってジムの仲間内では言われてるんですけど、今年はね、みんなの期待を裏切らないような仕上がりにして、フリーポーズしたいなと思っています。で、カーボサイクルさせます。
させてます。でミドルカーボ、ハイカーボ、ローカーボ、これをサイクルさせて、あとカーディオね、有酸素運動も週6日やります。今日はなかったんですけど、それ以外の6日間は30分から40分やります。非常に大変な日々ね、これから過ごすことになると思うんですけど、口癖はいつも楽勝でいきたいと思います。今年はね、まあみんな見てくださいということで、またね飯動画をお楽しみにということで、じゃあ今日はこれで終わり。じゃあバイバイ。